少年ジャンプで連載中で、掲載順で上位を連発するほど人気の坂本デイズ。2023年11月27日発売の52号にて、坂本デイズ第145話、カチカチが更新されました。というわけで今回は坂本デイズ最新145話について振り返っていきます。本動画では坂本デイズ最新145話までのネタバレを含みますので、未読の方はご注意ください。本チャンネルは坂本デイズを語り合いたいがために動画を作成しております。動画の視聴に関係なくコメントいただけると幸いです。できればチャンネル登録もよろしくお願いします。それではどうぞ。9月18日から3日間開催される、実在する名だたる殺し屋たちの全貌をまとめた大型企画展、世紀の殺し屋展。その展覧会には、原殺連隊長で月慶の兄である朝木聖が訪れようとしています。朝木の暗殺を企てるスラー一派、スラー一派を止めようとする坂本商店、そしてスラー一派を殺そうとするオーダー、それぞれの思惑が入り乱れる世紀の殺し屋展が、ついに開幕しました。スラー一派は JCC 編入試験直後に、スカウトしてきた真冬と虎丸の体内に、死んだ時に起爆する爆弾を仕掛けています。そして虎丸と真冬を、朝木の護衛についてあるであろうオーダーに仕向け、オーダーに殺させることで、朝木やオーダーにダメージを負わせようとしています。シンはスラーの狙いに気づき、真冬と虎丸に帰ろうと呼びかけますが、真冬はオーダーになることに固執しているため、シンの言うことを聞き入れず、二人は展示品コーナーで暴れ散らかしたり、館内で追いかけっこをしたりします。あまりにも派手に暴れ散らかしていたため、館内放送の、超迷子のお知らせ、という、危険物資の合図が入り、オーダーの南雲、シシバとのじゃんけんを制した、おさらぎが出動します。エレベーターに入ったシンと真冬ですが、おさらぎに見つかってしまい、狭いエレベーターでの戦闘が始まってしまいました。シンはおさらぎに対し、自分たちは敵ではないことと、真冬の体に爆弾が仕掛けられており、殺したら起爆してしまう旨を伝え、説得を試みますが、破壊神おさらぎには意味をなしませんでした。そしておさらぎはシンと真冬をエレベーターの外に吹っ飛ばし、奥多摩新国立美術館2階の40年代アメリカの殺し屋街を再現したジオラマコーナーで真冬とおさらぎの戦闘が始まります。真冬は宇月からもらった寿命の前借りの代わりに心肺機能を向上させてくれるガスマスクを起動させ、ガクトのトレーニングの効果を発揮させ、おさらぎの武器である大型電の子を使えなくさせるために、サビ発生剤を用意するといった、用意周到さも見せますが、まるで通覚のないおさらぎにボッコボコにされてしまいました。145話は品質寸前の真冬の回想から入ります。セバ兄弟の父親は、結構スパルタ系の親で、二人を一流の殺し屋にするという理由で、まだ幼い二人を、野外訓練として山に行かせていました。原作第94話で真冬は、うちの親クッキー読めねえから、遊びも訓練もいつも兄弟セットで行かせんだよ、と発言していましたが、その訓練はこの恐ろしそうな山での訓練のことでした。真冬は別に殺し屋になりたいわけもなく、潔癖症なため汚い山ではやる気も出ず、夏樹はいつも真冬を巻こうとするため、真冬は隅っこで泣きながら夏樹が来るのを待っています。ただなんだかんだやばい時には、夏樹はいつの間にか現れて助けてくれ、今回も真冬を迎えに来てくれていました。手を怪我して心が折れた真冬を見て、夏樹は、これやる、と言って、かかとのピンを抜くと歯が出てくる、仕込み武器をプレゼントしました。潔癖症の真冬にとっても使いやすい武器で、真冬は目をキラキラさせながら痛く気に入りました。現在も真冬はこの仕込み武器を使用していますが、この武器は夏樹が作ってくれたものでした。そしてそれ以来真冬と夏樹は、親に山に行かされるたび、訓練のふりをして、夏樹が作った新作武器を試しまくるようになりました。怖かった夜の山での訓練は、セバ兄弟の遊び場になり、二人は楽しくサボっていました。次はどんなの作んの？そう真冬が聞くと、夏樹は、本当おめっすつとか、透明人間になってこんなとこさっさと抜け出して、プロの武器職人になりて、と真冬に夢を語っていました。現在夏樹が使用しており、JCC 武器製造科学部卒業制作で、四つ村賞を受賞した透明スーツは、幼少期の辛い経験から生まれたものでした。真冬は兄の夏樹の夢を聞き、絶対になれると思ったのと同時に、自分にはなりたい職業などなく、自分一人だけ置いていかれるような気になり、冷たく当たってしまいます。それ以来楽しかった夜の遊びは減っていきました。そしてある日山の訓練場に置いてあった、夏樹の大量の武器が父親に見つかってしまいます。夏樹の鼻に鼻血がついているため、必死に父親に抵抗したのでしょう。ああかわいそうに、父親は二人を呼びつけ、訓練すると嘘をついて山で遊んでたのか、こんなゴミばかり作って、と説教します。兄の斬新でかっこいい武器が大好きだった真冬は、父親のゴミ発言にイラッとし、言い返そうとしますが、夏樹は、
俺が勝手に作って遊んでただけだよ、とマフユをかばいます。セバパパは武器職人など断固反対で、夏希を虐待します。あーかわいそうに。そしてある日の夜、真冬は両親がこっそり話している内容を聞いてしまいます。もう夏希はダメだ、これは極秘なんだが、殺練直営のオーダー育成施設があると聞いた、そこに真冬を送ろうと思う、とパパがママに話しているのを聞いてしまいます。この施設は鹿島以外のスラー一派が所属していたアルカマルのことだと考えられます。アルカマルとは表向きは殺練直営の児童養護施設のことです。ただその実態は身寄りのない子を引き取って、幼い頃から徹底的に殺しを教え込ませ、オーダーを人工的に作る計画のことです。鹿島以外のスラー一派のメンバーは、このアルカマルに入居していたことが確認されており、スラー一派の一人、熊野美は、何一つ望んでいない力と戦いと人生を、殺練に用意され、殺練に恨みを持っていると語っています。セバ兄弟の母親は、愛する息子を黒い噂が絶えない施設に入れたくなく、父親に必死に抵抗しますが、父親は、今まで俺をバカにしてきた奴を見返さないといけない、何としても力オーダーを排出する、と子供を道具のように考え、耳を傾けようとしません。そこで二人の話を聞いていた夏希が登場し、 JCC を卒業したらその施設に俺が行くと伝えます。そして同時に夏希は、必ずオーダーになってみせる、だから真冬は勘弁してくれ、とうとうとの真冬をかばっために、自分は親の願いを叶える選択を取る決断をしました。その話の一部始終を聞いていた真冬は、自分だけ助かってしまうと、お兄ちゃんの夢であるプロの武器職人になることが叶わなくなってしまうと思い、真冬花月を父親の手から解放するために、夏希が JCC を卒業するまでにオーダーになることを決意しました。真冬は登場時からずっとオーダーになることに固執していましたが、その理由は早くオーダーになって夏希に夢を追わせてあげたいという素晴らしき兄弟愛があったからでした。ここで少し考察を挟みます。ここのコマに、兄貴が13歳になったら JCC に行ってそっから卒業、今から数えると8年後ぐらい、じゃあそれまでにオーダーになれば、とあります。JCC は4年生の学校だと述べられているため、もし夏希が13歳の時に JCC に入学したのであれば、卒業するのは17歳になります。ただ夏希は現在20歳と明かされており、学部を卒業した後、JCC の研究室1年で、日本でいる大学院に通っています。セバパパは大学院まで行くことを許可したのでしょうか。また JCC の大学院が具体的にどういった制度なのでしょうか。また真冬は JCC 編入試験で14歳と語っており、夏希とは4歳差であることは確定していますが、夏希が20歳ということは JCC 編入試験後に時間が結構進んだということなのでしょうか。年代をぼかしているシーンもあるように、年齢など細かい部分をネチネチと指摘するのは野暮なことかもしれませんが、もしわかる方がいましたらぜひコメント欄で教えてください。そして世紀の殺し屋店に戻ります。すでに瀕死の状態の真冬に向かって、おさらぎはまたも容赦なく真冬に蹴りをかまそうとしますが、シンがなんとか助け出します。シンはぐったりしている真冬をおんぶして、おさらぎから必死に逃げますが、追いつかれそうになり絶体絶命のところ、透明スーツを身にまとったお兄ちゃんが登場します。透明な姿のままおさらぎの攻撃を止めた後、今度はカチカチに凍るボールをおさらぎにぶって、おさらぎは何回いい具合に美しく凍りました。この武器は原作第83話にて登場した、一瞬で凍るけど補充するのに2日かかる高密度液体窒素爆弾だと思われます。幼少期に山の訓練で真冬に紹介していたマイナス250度で速攻獣とか凍らす火入り絵ボムを発展させたものだと考えられます。だからこそ真冬は透明なのにもかかわらず、すぐにクソ兄貴が来てくれたのだと分かりました。なんだかんだピンチの時に助けてくれるお兄ちゃんでした。なんと尊き兄弟愛でしょうか。あと殺練直営の児童養護施設アルカマル、あ、すでに全焼して廃校になっているため、夏希はアルカマルに入ることはなくなりました。父親の手から解放されたまではいきませんが、とりあえず JCC 卒業後にアルカマルに入る選択はついえたため、セバ兄弟がこれからどう父親と向き合っていくのか注目です。またセバパパの発言で、セバ家の汚点、いや、うちからもオーダーを排出するなどあったことから、家計に関するストーリーが展開されるとも予想され、非常に楽しみです。今回は以上になります。いかがだったでしょうか。セバ兄弟の過去が掘り下げられる回となりました。この動画に関して感想やご指摘とコメント欄でお待ちしています。またこの動画が良いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。